はい、動画をご覧いただきありがとうございます。カウンタードラクションの坂本です。今回紹介するのは、スケートボードの、カバン、スケートボードケースですね。スケートソースっていう、カリフォルニアロサンゼルスの、ブランドの、すごくシンプルな、プロテクトやデックというですね、名前の、スケートボード入れでございます。この商品の特徴は、ですね、まるっとデッキを組み上がってるこういう板をですね、まるっと中にしまえるっていうのがかなりの強みです。例えば、スケートボードのケースでこうトラックの部分だけ、この部分ですね、タイヤ、ウィールがくっついてるこの鉄の部分だけ外に出てしまうとか、そういったもので結構あるんですけど、これはもう全部覆いかぶさるような感じで、包んでくれるので、デッキを丸ごと1枚保護してくれます。結構こうデッキを生の状態で、持ち歩いてると、こうやって服に擦れて服がボロボロになったりとか、あとはこういうカバンのね間に挟んだりとかするとカバンがボロボロになる、服がボロボロになる、結構あると思うんですけど、こういうケースが1枚あるとかなり重宝すると思います。で、このケースもう1点優れたところがあって、これなんと小さく折りたためるんです。だいたい折りたたむとどのくらいの大きさになるかというと、本当に折りたたみ傘1個分ぐらい、こうやって喋りながらでも全然簡単に折りたたんでしまいます。なのでこう折りたたんだ後は、まあカバンだったりやろうと思えば後ろのズボンの後ろのポケットに入るかもしれない。こうやってカバンの中に入れときます。これ邪魔にならないです。で、むしろこうカバンの中に忍ばしておけば素材的に多少の防水効果もあるので、急な雨にもこれで対応してくれます。で、気になるのが大きさだと思うんですけど、これ一般的な、7.75 インチから8インチ幅の、スケートボードであれば大体どんなタイヤがついてても入っちゃいます。僕が試したところだと、僕が使ってるウィールがタイヤの大きさは 55mm で、板の幅が 8.25 インチで、長さはだいたいこれ32インチぐらいですっていう板がギリギリ入ります。まあだいたいトリックの板でこれよりも、大きい板持ってる人ってなかなかいないと思うので、お持ちのトリック用のスケートボードだったらほぼ入ると言ってもいいでしょう。なので、例えば電車移動が多い方とか、服をボロボロにしたくない方、雨の日対策、いろんな用途に使えるスケートソースのプロテクトやデッキです。ぜひチェックしてみてください。よろしくお願いします。